ただ本人らがでもそれをコントロールできるかどうか別にして、人間がね集団で一つの音楽をやるっていうことはむちゃくちゃサイキックなことやからな。サイキックっていうか割と本当に凄まじいっていうかね、集団で一つの音を出すっていうのは、例えばパワーバイオレンスコアの人たちがめちゃくちゃややこしい曲とかを1分以内で集中的にやったりするでしょ。そういう時に出てくるパワーっていうのがやっぱりその集中とその力の集中とエネルギーのその濃度っていうのがすさまじいでしょ。だからそれが集団で音楽やる時のなんかエクスタシー。だからどっかにアクセスできてるとかこれだぜイエーとかじゃなくて、快感が一緒の音を出す時の自己増幅する増幅しきって発狂してしまうようなそういうものがなんかあるからな。マジでやばいねんって。でもそれわかるそれめちゃくちゃやばいと思う。別になんつうの、その都度なんか片鱗っていうか痕跡っていうかさ、垣間見るけども到着とかっていうのがないもんね。そうですよ。一人でやる時も今変な流れ方した。自分一人でやる時もその完成形みたいなのはないもんね。まあある程度ね、こうしようと思ってやることって高橋知れてるから、適当にやっててなんかおもろくなったみたいなのが一番いいからね。だからそれってバンドでやるときにその本人たちはどうかは別にして旗で聴いててそれが良かったりしたらいい場合もあるから、僕の場合は俺だから聴いてるのが多いけどね、とりあえずみんながインプロビゼーションやってるのを聞いてんねんけど、とか録音するっていう、だからなんつうの、みんなの出す音っていうかその波動っていうのをそれをパワーにするっていうかさ、あるパワーをまとめれば結界みたいなの作れたりするでしょ。バリアじゃないけども、エネルギー場みたいなさ、結界っていうか結んでエネルギーを結んで開くっていう、なんかそういうことかなとか思ったりとかあるけど。音がある時点でそれは音楽とかいうものじゃなくて、多分言葉が音楽の名残であって、で傍我になることを思い出すんじゃねんかな、音楽によって。だからこれからは誰が音楽聴いても我を忘れるぐらいのところで聴くようになると思うんだよ。それを傍我を多分懐かしんでどんどん音楽をやるんじゃねえんかな、人が。例えばあーって声出すだけで傍我になるから、もうそこでその気持ちよさの点で音楽を聴くように全体的がなっていく。完全時間軸を動かせるのはもう音楽だけやと思うから、
それにも気がついた時にやっぱボーガになるよな。尋常じゃない出来事がを人前でまたやるわけやんか、でその人がみんな共鳴してくるとますます尋常じゃないわけよ。だからコンサートのあり方って多分尋常じゃないことの連続だから慣れっこになるわけがないんだよ、こんなん。自分を見つけるっていうか、本当に自分を見つけていくことによってその集団がまた一つ上がるっていう言い方がおかしいかもしれないけど、違うところへ行ける。それで自分では行けなくてもその集団の中の誰かが簡単なことでなんか昨日いいことがあったとかそういうことだけでもなんか上がることができるし。なんかポップでありたいとはすごく思うんだよね。だからそのポップって結局何なのかって言ったらとらわれのなさだと思う。でも人間の身体に新しい作用はさせるよね。気が沸騰したりとか神経細胞にさなんかすごい強力に作用して、でもそれだけじゃなくてもっとなんか新しい細胞とか発生させるかも。脳だけにあるっていう考えじゃ無理だよ。脳がとりあえずじゃあちょっと足とかケツとかさ目とか、いろいろこう。でも新しい音楽でも新しいテクノロジーでも、もしそれが束縛されてるものなら古いよね。言うならば、それが古いテクノロジーであっても、ナウよね。
ただいま留守にしており